Open the window and see the world outside, broad and wide, as Sakichi Toyota, the founder of Toyota Motor Company said. The world outside is quite a different one from the one you know now, or you would be left behind in a well as a frog. Here is one of the examples we should see from the outside of Japan. It is a double-headed haniwa, or a ceramic figure, which has got two faces together in one head. What is it? What is it for? Here in this video, you see my answer to it. トヨタ佐吉はこう言いました。障子を開けてみよう。外は広いぞ、と。それともあなたは、この小さな日本の、そのまた小さな井戸の中で、カエルのままでいたいですか？ここに一つの例があります。和歌山県で発見された、両面埴輪と呼ばれる埴輪です。それは何なのか、何のために作られたのか。この動画の中で、私の答えを皆さんにお見せします。広し林、浜松セティ、ジャパン。和歌山県立紀伊不動機の丘考古館に、奇妙な埴輪が展示されています。皆さんをまずその紀伊不動機の丘考古館に案内します。この近くで発掘されたものと思われます。まあ、このような奇妙な埴輪が展示されています。この埴輪の特徴は、前と後ろに、両面に顔が作られているという点です。両面埴輪と言います。で、竹三日月さんと読んでいいのでしょうか。その方からこのようなメールが届きました。実はですね、両面を持った像はですね、世界中で発見されています。左の像がそれですね、ヤヌスと言います。このヤヌスというのは、まあ、人類創造に関わった神としても知られていますけども、まあ、ヤヌスというのは基本的にはですね、始まりと終わりを同時に持つ神というふうに言われています。まあ、こうしたアーティファクトが世界中で見つかっています。まあ、顔が二つあるわけですね。で、これはギリシャで発見されたヤヌスです。で、それについて、まあ、いろいろ説明されています。始まりと終わりの神であるというわけですね。で、年が終わり、年が明ける。ということで、ヤヌスがジャニュアリーの語源になったという説もあります。そのヤヌスと、和歌山県立紀伊不動機の丘考古館に展示されている埴輪は大変よく似ています。どちらが前か後ろかはわかりませんけども、両面に顔がついているということですね。で、ここで大切なことはですね、まあこうした謎にぶつかったら、外から、日本の外からこの埴輪を眺めるということです。いくつかの例を皆さんにお見せします。まあ、このようなテラコッタがですね、エジプト周辺で見つかっています。まあ、手がですね、人間の手らしからぬということになります。ぐるっ
と巻いて、そして手の先が細くなっています。足の先も細くなっていますね。で、ここだけで見ていると、まあ、エジプトだけの話で終わってしまうわけですけども、バビロニアでも同じような、まあ、土偶が見つかっています。右はニンフルサングの土偶と言われています。太い腰、それに比して細い足ということになります。そして同じように手がくるくるっと巻いています。が、それと同じものがこの日本にもあります。埴輪です。やはり同じように手の先がくるくるっと巻いて、そして指がありません。まあ、これをですね、偶然の一致と片付けて良いかということになります。日本の埴輪です。が、その作り方はエジプトのテラコッタと同じということです。こんな例もあります。この埴輪は赤ちゃんを抱いているようですね。しかし、この赤ちゃんは人間ではありません。足を見ていただくとわかります。つまりこのような形で、この埴輪は人間ではないということを示しています。つまり、この埴輪全体がですね、オーバーオールヘルメットになっているということです。まあ、こうした赤ちゃんを抱いたアーティファクトはシュメルでも見つかっています。細い腰、そしてカクンカクン型、そして脇の下には大きな空間ができています。まあ、つまりですね、日本の埴輪は世界の文明と深くつながっている、結びついているということです。そしてそのコンセプトは日本の土偶のコンセプトの基本となっています。カクンカクン型で、そして脇の下には大きな空間ができています。上段、右二つはシュメールの土偶です。そしてそれと同じものが日本でも多数見つかっているということですね。そして、埴輪もその中の one of them だということです。こうして並べてみるとですね、まあ、偶然と言い切るのは難しいというレベルでですね、繋がっているということになります。まあ、ヘルメットについての検証も少し前にしました。つまりこうして日本の埴輪は世界と繋がっているということです。もう一つ私が発見した事実を皆さんにお伝えします。埴輪ですね。異様に太い足をしています。この埴輪は歩行補助装置をつけていると私、林博士は判断しました。そして青森県亀ヶ丘で見つかっている遮光器土偶と比較してみてください。左二つはハイヒール型ということになります。右はですね、いわゆるローヒール型ということになります。同じものが長野県でも見つかっています。つまりこれらは皆同じコンセプトで作られた歩行補助装置ということになります。まあ、古代の神々、神々と呼ぶ ET たちはですね、この地球上をこうした歩行補助装置なくしては歩ことができませんでした。その理由はもう皆さんお分かりかと思います。一見すると違った足に見えるかもしれませんけれども、そのコンセプトは同じということです。こうした埴輪は前方後円墳の周辺で見つかっています。つまり、埴輪と前方後円墳は深く関係しているということになります。この両面埴輪もそうではないでしょうか。で、私、林博士は前方後円墳カレンダー説を唱えています。こうして埴輪が前方後円墳の周囲に並べられています。つまり、これ自体がカレンダーだということになります。この埴輪の上に何かのトークンを置き、
毎日移動することによって、古代の縄文人たちは、日、週、月、季節、そして一年を知りました。その前方後円墳カレンダー説の中に、先の両面埴輪を置いてみると、両面埴輪の謎が解けます。例えば、両面埴輪を一年の中心点に置きます。そして、別の埴輪を毎日一つずつ動かしていきます。こうして日、月、季節、年を知ったというわけです。例えば、ここでは12月30日になります。12月31日になります。こうして1年が終わり、年が明けて1月1日になります。そして1月2日、1月3日、4日、5日、6日と進んでいきます。このコンセプトは、ギリシャに残る、先のですね、ヤヌスのコンセプトと一致します。こうして、まあ古代の人たちは、遠くから見てもですね、まあ、その暦を知ることができたということになります。前方後円墳カレンダー説について簡単に説明しておきます。銅鐸はですね、簡易天文観測装置でした。その証明も林博がしました。と同時に前方後円墳もカレンダーでした。あるいはカレンダーとしての機能も合わせ持っていた。という方が正しいかもしれません。ともかくも、この両者は、その形においても、大変よく似ています。で、前方後円墳の使い方をこれから簡単に説明します。まあ、右は銅鐸ですけども、銅鐸、それ自体がですね、簡易天文観測装置でした。そして、左の前方後円墳も、やはり同じように、いわゆるまあ、天文観測所として機能していたと、私、林博士は判断しています。で、縄文の、まあ、天文観測装置、そして天文観測台、説を私は唱えています。形もよく似ている、ということですね。まあ、同じようなコンセプトで作られたということになります。で、その前方後円墳の使い方をこれから説明します。この前方後円墳の周りには円形部と、そしてその方形部、まあ四角部があるわけですね。で、大きく四つの辺に分かれているのがわかります。そしてこの前方後円墳の周りに、例えば最も分かりやすい方法としては、365個の埴輪を並べておきます。そして毎日、その上でですね、トークン、何らかの別の埴輪を動かしていきます。まあ、そうすることによって、まあ、遠くからでもですね、先ほども言いましたように、遠くからでも、今日は何月何日、あるいは何の日ということが分かったということになります。前方後円墳の辺をですね、4つに分けます。そして下を例えば、冬至とします。そして左が春分、上が夏至、そして右が秋分となります。右の方は、銅鐸の使い方、そして銅鐸とエイブベリーとの共通点をですね、説明したものです。まあ、ともかくも左のその前方後円墳はカレンダーであったということですね。そして、まあ、遠くからでもね、遠くからでもその埴輪を見ることによって、今日は何の日ということが分かったわけです。例えば何らかの目印の埴輪を置いておけばですね、あ、今日は神様の日だなっていうことが分かったということになります。そして季節を知ったわけですね。で、その時に、まあその場所に埴輪があった時にはですね、皆が何らかの村祭りをしたということは十分考えられます。で、その一つの証拠が、青塚古墳ということになります。ここにはちょうど単位暦の半分の数の埴輪が並べられていました。まあ、177個。まあ、実際には176個という風になっています。発掘調査の結果でですね。まあ、177個ですと354で、まあ、単位暦の1年の日数と一致します。つまり、2日に一度
トークンを動かしていったということになります。で、こういう形でですね、周囲から人々が見ていて、お、もうすぐ祭りまであと何日だぞということを知ったということになります。まあ、カレンダーとして機能していたということになります。by 林浩司説です。そして、この日にちょうどやってきましたら、今日は神の日だぞ、神様にお礼をする日だぞというふうにして祭りを祝ったものと考えています。そのために、埴輪をこうして前方後円墳の周辺に並べたということですね。その前方後円墳の後円墳カレンダー説の中に両面埴輪を置いてみると、その両面埴輪の謎が解けるということになります。結論ということになります。両面埴輪は何なのか、何のために作られたのか、ということですね。もちろん、埴輪の一部です。まあ、こうして、前方後円墳の周りには、埴輪が並べられていました。その中心点に、両面埴輪を並べておきます。で、例えば、当時に、の日に置かれたものと思われますけども、わかりやすくするために、まあ、現代風にですね、12月、今日は26日だ。そして、今日は12月27日だというふうにして、まあ、トークンを動かしていきます。そして、一年の終わりになってきました。12月31日です。年が終わりました。そして、過去になったわけですね。そして、新しい年、1月1日を迎えます。いわゆる、まあ、これがヤヌスの考え方と一致しているということですね。ヤヌスのコンセプトと一致しているということです。この日本だけで考えていると、謎が謎を呼び、まあ、謎の迷路の中で、やがて自分を見失ってしまいます。ですから、豊田佐吉が言ったように、障子を開けてみろ、ということになるわけです。外は広いぞ。つまり、こうして、外から日本を見ることによって、この両面、埴輪の謎が解けるということになります。つまり、右の方は過去、そして左の方は未来ということになります。あるいは、その逆だったかもしれませんね。が、それは重要な問題ではありません。ともかくも、この両面、埴輪を境にして、いわゆる右が、例えば過去であり、左が未来ということになります。過去を見て、そして、同時に未来を見ているということになります。繰り返しになりますが、そのコンセプトは、ヤヌスと同じであるということになります。これが皆さんに今日私がお見せできる証拠と証明ということになります。が、その基本にあるのは、前方後円墳カレンダー説です。それについての動画をこの後につなげておきますから、1,2,3,4,5,6,7,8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 ,
People live and think according to their own common sense, but common sense very often blinds us. Yes, then we may know what it is, but at the same time, we don't know what it may be. In this sense, common sense is a very convenient tool to skip and warp our reflection andA wise man wrote as follows. Common sense is part of the homemade ideology of those who have been deprived of fundamental learning, of those who have been kept ignorant. Here is one example of it in which I show you that Zenpo Koenfun or a Japanese burial man's may be closely connected with Dotaku orJapanese bronze bells, in a sense that both of them are astronomical observatories with very similar shapes to each other to know a date, a week, a month, a season, and a year. They are not just burial mounds
for the dead, or just bronze bells for some sort of religious rituals, as Japanese archaeologists claim. I say here again that they are astronomical observatories. Here I show you its proof and evidence. Yes, then we may know what they may be, Zenpo Koenfun and Dotaku in Japan. Yoshioka Yusuke さんからこんな書き込みをいただきました。いわく、前方後円墳と銅鐸は形が似ているのではないかと驚きました。確かに似ています。形が似ているだけではなく、私、林博士の前方後円墳天文観測大説、そして銅鐸簡易天文観測装置説をその中に組み入れてみると、そのコンセプトも一致します。つまり、前方後円墳と銅鐸は同じ目的を持って作られたカレンダーだったのです。その両者を相互に使うことによって、古代の縄文人は日、周、月、季節、そして一年を正確に知ったのです。それをこの動画の中で順に説明しますが、驚きました。が、考えてみれば、常識というのはそういうものかもしれませんね。まさかのまさかという常識の中で、こうした事実を私自身も見落としてきました。前方後円墳と銅鐸、それぞれの機能は違いますが、その両者の機能を合わせると、互いに補完し合いながら、極めて正確に私たちは暦を知ることができます。まさに、ビンゴです。前方後円墳と銅鐸は、互いに補完し合っていたのです。前方後円墳の周りにある埴輪の上で、毎日トークンを動かしながら、古代の人たちは、日、週、月、季節、そして一年を知りました。一方、銅鐸を使い、その暦を太陽暦と調整していたというわけです。わかりやすく言えば、極めて高度な天文観測装置であったわけです。またこうした事実を裏付ける別の埴輪も見つかっています。つまり、前方後円墳は、ただの墓ではありませんでした。また銅鐸は、ただの金ではありませんでした。それを順に、この動画の中で、証拠を添えて説明します。左が、前方後円墳、天文観測大説です。右が、銅鐸、簡易天文観測器説です。銅鐸の使い方は、UK のエイブベリーのロックカレンダーのそれと一致しました。つまりこの両者をですね、兼ね合わせることによって、その両者が互いに補完し合ってですね、そして古代の縄文人たちは正確に暦を知ることができました。つまりこれによってですね、日、週、月、季節、そして一年を知ったわけですけども、その調整を簡易天文観測器、つまり銅鐸でしたというわけです。その事実を証拠を添えて、これから皆さんに報告します。そして同時にですね、こうした事実を裏付ける埴輪も見つかっています。その解読も私、林博士はしました。つまり、古代人にとってですね、暦を知る、あるいは暦を統一するということがですね、最も重大かつ重要な関心事であったということになります。簡単に使い方を説明します。前方後円墳の周りにですね、埴輪を並べておきます。そして毎日、あるいは2日に1度、
トークン、あるいは目印を動かすことによって、古代の人たちは、日、週、月、季節、そして一年を知ることができました。一方、銅鐸の方はですね、これは簡易天文観測装置です。そして、まあ、銅鐸をですね、使うことによって、正確に太陽暦を知ることができました。つまり、微調整を銅鐸の方でしていたということになります。まあ、こうしてですね、古代の人たちは、この両者を、まあ、使うことによって、正確に暦をしたということになります。そうした事実を、この動画の中で、順に説明していきます。少し長い動画ですけども、よろしくお願いします。どうかご覧になってください。Bye for now. The most common type of 古墳 tumuli is known as 前方後円墳, which is shaped like a keyhole having one square end and one circular end when viewed from above. And Haniwa terracotta figures were arrayed above and in the surroundings of a Zenpo Koenfun. I, Hiroshi Hayashi, claim with evidence that Kofun Tumuli is not a burial tomb for the dead, but an observatory with a system of a calendar. I say that each day an important leader, for example, a stargazer, shifts the token figure from one haniwa to the next to know the date, month, season, and a year. 前方後円墳はカレンダーとしての機能を持った天文観測所、天文観測所でした。私、林博士は、証拠を添えて、それをここで証明します。つまり、前方後円墳の周りに埴輪を並べ、その埴輪の上のトークンを毎日移動させることによって、古代の日本人は、日、月、季節、そして一年を知りました。ところどころに、重要な記念日に合わせて、それぞれの意味を持った、埴輪を置いたことは言うまでもありません。今日は5月19日、五月祭の日だとです。今それを皆さんにここで具体的にご覧いただいています。前方後円墳は天文観測所でした。県橿原市の瀬田遺跡で前方後円墳に似た形の弥生時代の墓が見つかりました。橿原市の瀬田遺跡で見つかったのは直径およそ19メートルの円形周公墓と呼ばれている墓です。奈良文化財研究所によりますと幅6メートルの溝から出土した土器から弥生時代終末期に作られたと見られているということです。また墓は長さおよそ7メートルの立橋がついた前方後円形だということです。前方後円墳にまあ発展していく、まあ、その元になるようなものだと思いますので、そういったものがこの場所で見つかったということの意義はまあ大きいものだと思われます。立橋がついた円形周公墓は近畿地方などで確認されているということですが、大和盆地では初めてだということで、奈良文化財研究所は前方後円墳の見本となる貴重な資料で成立過程の解明につながるとしています。古代の人たちにとって、最も重要なことは、その時々の時を知ることでした。今はいつなのかと。現代人にとっては当たり前のことかもしれませんが、一年、季節、月、日を知ることは、何よりも重要だったのです。またそれがわからないと、例えて言うなら、地図もないまま、見知らぬ街を歩くようなものだったかもしれません。あるいは暗闇の中で山の中の道を歩くようなものだったかもしれません。で、古代人たちはやがて季節がめくるめく繰り返すことを知りました。
春になれば暖かい南風が吹き、そして花が咲く。小鳥たちは空に歌い、草花が甘い香りを放つ。夏になれば青い空に入道雲が姿を現す。激しい雨が降る日もあれば、肌を焼く強い日差しが続く。また秋になれば木々に果物の実がなり、草花はその色を落とす。やがて冷たい北風が吹き始め、白い雪が舞う。池は凍り、人々はその寒さに身を縮める。こうして人間は季節がほぼ一定間隔で繰り返すことを知りました。が、それだけでは十分ではありませんでした。春になっても冷たい北風が吹くこともあれば、あるいは夏にならなくても暑い南の風が吹くこともありました。雨が降り続けば天を仰ぐことさえできません。さらに農耕社会においては、その時々の季節を知ることはまさに死活問題でした。で、人間はカレンダーを求めました。その第一が、私、林博士は月の運行であったと思います。月の満ち欠けが一定間隔で起き、そして終わる。人間が月の満ち欠けと一年を結びつけたのはある意味で当然の帰結だが得られます。見かけ上の月の公転周期は29日、あるいは 29.5 日です。それを12回繰り返すと季節はちょうど一周する。つまりこうして太陰暦は生まれましたが、しかしそれでは十分ではありませんでした。やがてズレが生じてきます。古今東西、このズレが問題でした。現在の今でも一年は365日になったり、366日になったりします。つまりそうして暦におけるズレを実際の地球の動き、つまり太陽暦に合わせて調整しています。そのズレがあるため、しばらく繰り返していると、やがてカレンダーはカレンダーとしての機能を果たさなくなります。春だと思っていたらまだ冬だったり、あるいは反対に夏になっていたということもあります。そこで古今東西、人間はそのズレに苦しみました。同時にいろいろなカレンダーが生まれました。例えば、UK のエイブベリーでは、29日を1ヶ月とし、1年を12ヶ月、12ヶ月、13ヶ月として調整しました。が、それでも27年目ごとにまたズレが生じますから、13ヶ月のところを12ヶ月としました。ですから、エイブベリーの医師は、12、12、13、そして29、そして27個並んでいます。これは私、林博士が発見し、証明したことです。で、同じ方式で作られていたのが、日本の銅鐸です。それについての証明も、私、林博士がしました。さらに、あのストーンヘンジでは、1年を12に分け、1ヶ月を29、30、29、30と交互に繰り返すことにより、1年を調整しました。これも私、林博士が発見し、証明したことです。現在、私たちが使っている暦が30日と31日あるのは、ちょうど1年で11日のズレが生じるためです。それを各月に1日ずつ加えて調整しました。これも私、林博士が発見し、証明したことです。さらに、あのチェチェン・イッツァのピラミッドがあります。あのピラミッドは91段ずつの階段が4面にあります。つまり 91×4 は364。それに最上段の神殿を加えて365としました。この方式は私たちがトランプとして使っているあのカードカレンダーと同じです。他にもいろいろありますが、簡単に言えばこういうことです。暦として最もわかりやすいのは月の運行だったということです。こうして太陰暦が生まれました。が、それでは正確ではありません。月の見かけ上の公転周期は正確には29日と12時間 44.048 分です。そこで太陽暦ということになりますが、太陰暦と比較して太陽暦というのは日常的にカレンダーとして使うには使い勝手がよくありません。が、
方法がないわけではありません。太陽の南中高度、あるいは北極星の高度を知ることで、その時々の季節を知ることができます。また実際、そうした方法で太陽暦による1年季節月日を古代人は計算していました。日本の銅鐸もそうして生まれました。音を出すための鐘ではありません。カレンダーです。これについても私、林博が発見し、証明しました。さらに今日は省略しますが、こうした例は世界中で見られます。つまり古代人にとって、その時々の一年季節月日を知ることは、最も重要だったということです。で、それを知る一つの方法が、言うまでもなく、前方後円墳だったということになります。それについての動画を、この後につなげておきますが、前方後円墳は、まさにカレンダーそのものでした。天文観測所そのものでした。その謎を解く一つのヒントとなったのが、静岡県磐田市で見つかった、友形埴輪と呼ばれる奇妙な形をした埴輪でした。私、林博氏はこれを簡易天文観測装置と判断しました。その証明と使い方もこの動画の中で説明しますが、結論を急げば、要するに銅鐸にしても前方後円墳にしても、鐘や墓ではないということです。多くは銅鐸と前方後円墳はペアとして、つまりカレンダーとして使われていたということです。あえて言うなら、そうしたカレンダーをもとに前方後円墳の近くでその周りの住人たちが集まり、その季節ごとに祭りをしたということは十分考えられます。おーい、春だぞー、みんなで田植えだぞー、おーい、秋だぞー、収穫祭をするぞーとです。そうした祭りまで私、林博氏は否定しているわけではありません。で、結論ということになります。あちこちで前方後円墳が見つかるたびに、見つかった途端、墓だ、墓だ、墓だ、と、考古学者の先生たちは口を揃えて繰り返します。それを受けてマスコミも、墓だ、墓だ、墓だ、と。が、墓だという証拠はどこにもないのです。あるいは後世の人たちが墓に利用したということはあり得るかもしれません。そうした例は世界中にあります。が、こうした判断が、つまり墓だと決めつけてしまう判断が、その一方で、古代の人たちをいかに馬鹿にしているか、日本人の私たちは今こそそれに気がつくべき時ではないのでしょうか。古代の人たちが私たちに残した英知を墓だと決めつけることによって、前方後円墳を再び歴史の闇の中に埋め戻してしまっているのです。それを私は馬鹿にしているというのです。つい先日、奈良県の橿原神宮の近くの瀬田というところで、今のところ世界最古と思われる前方後円墳が見つかっています。それをこの動画の冒頭で紹介しましたが、1分足らずの報道の中に、墓という言葉が3度も繰り返されています。そして新聞でも、有力者の墓と結論付けています。あるいは、例によって例のごとく、豪族の墓と書いているブログもあります。が、記事をよく読むと、骨らしきものは何も見つかっていないのです。が、それでも、墓だと。私、林博氏は、そこがおかしいと言っているのです。少し長い動画ですが、林博氏の前方後円墳、天文観測所説をどうかご覧になってください。最後になりますが、古代人にとって、何よりも重要なことは、その時々の時を知ることでした。今はいつなのかと、そのために機能したのが前方後円墳、つまり天文観測所だったのです。広林、浜松市、ジャパン。
1、2、3、4、ジョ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